1988年広島市中央公園周辺国土交通省国土地理院地図空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成中央左が空翔橋空小橋は広島県広島市の旧大田川に架か,かる道路橋広島市中央公園の西側にある橋橋の東には中央公園や広島城 広島県庁舎など広島の中心以外、西に行くと、国道183号筋、さらに西の中広大橋を渡って行くと、広島高速4号線の中広出入り口にたどり着く。上流に天馬川との分流点、下流に広島電鉄本線が通る愛生橋がかかる。共鳴の空床は、右岸川下流にある空床稲荷神社に由来する。時代から大正時代まで、 神社の前から対岸を結ぶ渡し場があった。1968年から始まった元町地区、再開発事業に伴い、1970年7月に開通した。また、1979年からこの橋付近の佐賀川五岸が整備され、大きく育ったポップラをシンボルに、川の町、広島を代表する景観となっていた。そのポップラも2008年、 腰に伴い伐採されている。地元では、橋の上流の中洲に、中波の違うお寺が並んでおり、寺に参る時の目印となっている。ありがとうございます。